はい、どうも、こんばんちは、ウエスタン木村です。やっぱり弾きます。超五輪ガシャですね。 3.5 周年記念超五輪ガシャ、やっぱり弾きます。どうしても天国露伴が欲しいです。天国露伴のためだけに10セットまで弾くのが正しいのか正しくないのかちょっとわからないですけどね、まあ、天国露伴が欲しいということで、10セット目まで弾いていきたいと思います。では自力ガシャ7セット目参ります。さあ泡の色は何色だ。さあドラララララララ床子。さあ2枚目ネズミ。3枚目どこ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 ジェカイ。さあ4枚目白泡だが、トニオさん。さあ5枚目さあ何が来る。天国の半来いバイスケということは2枚以上確定。よっしゃーです。よっしゃよっしゃー。さあウンドゥー6枚目は小一くん。あこれがな8枚目かな、ウンドゥー。またウンドゥーが出た。さあラスト9枚目は何が出てくる。緑花太郎です。悪くはありません、悪くはありません。さあここでバイターはかからず、そして 1,2,3 と壁直し。さあな今度こそ来い。ディオまみれ。今回なぜかディオまみれ、ディオまみれです。さあどこどこどこでダーマミー。おっと4枚目。あーさすがに出てこず。ディオありがとうございます。さあ花トロは9でアビリティアップ。賢いです、相変わらず賢い。さあそろそろ上がってください。よし上がりました。さあ急成長著しい。アオディオプラスアビリティ8です。ありがとうございます。さあそして8セット目ですね。外れても大丈夫ではないですね。外れても大丈夫ではないですけど8セット目ですね。まあおまけのねガシャが来るので8セット目。では8セット目自力ガシャ参ります。さあ泡の色は何色だ。さあどこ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 白穴が気がこれハンティングに3枚目いやもうと4枚目ドラララララでイギー5枚目どこどこどこ5枚目で出てこないとちょっと心配ですね。さあ6枚目は大やじ。7枚目小一くん。8枚目うわ2枚は確定しない。さあ9枚目どうだ。9枚目どうだ。よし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 。さあ煉獄さん来ました。しかもプラス1。ガッツポーズがチャールズ。ありがとうございます。やったぜ。泣いてよかったぜ。今回泣きではないような気がしますが、まあ泣いてよかったぜ。さあこれでバイトアダストはかからず 1,2,3。 さあドラララララで緑ユニットスカレとしてはここは当たってくれてよかったです。いやー一安心。いやー本当にロハンが当たってくれました。ありがとうございます。では目的のがねほとんど当たったということで、撤退もあり得るかなという感じですね。でもまだね9セット目10セット目、確実に、3枚ね取れるということで、引いていきたいと思います。まずは9セット目ですね。2枚以上確定。9セット目参ります。さあ安心して引けるぞ。さあ泡の色は虹で稲妻が走る。
前回はこれでかなり当たった、当たってないですね、当たってなかったですね。6セット目は当たってなかったですね。3セット目もちょっと怪しかったかな。さあ3枚目ドラララララでジョセフ、さあ4枚目どこどこどこアンジェロ、さあ5枚目そろそろ、おい、はい、来ましたロハン、緑ユニットスカレ、さああと1枚ぐらいは欲しいところ、シゲチも、超強化になるか。7枚目マルシボーイ、8枚目もう1枚ぐらい欲しいぞと、来なかったね、ゴグザ。さあ9枚目ラストは何が来る、あ地味に今回バイスケがやってきております、地味にバイスケが来ております、バイスケにバイター出すと。さあ1位バイスケはどうだ、2枚目は来なかった、バイスケのバイター出すはちょっと嬉しくないな、あまりロハンは上がってくれない、ロハンもいいユニットなんですけどね、地味にバイスケですね。ピックアップは入っていないはずですよね、ピックアップは入っていないはずです。さあ今回出ていないのがビースケと、ジョーザーですね、この2体が出てくれ、いやビースケはもういいかな、うん、ビースケはもういいです、ジョーザーが出たら大当たりという感じですかね。あと天国露伴にね覚醒が入ればありがたいと思います。ではですね、10セット目ピックアップガシャ1枚確定、では参ります。さあ稲妻が出るかどうかの話ですね、稲妻は出てくれているのか。さあどこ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 、猫グーサー2枚目どこどこどこ、やや安心ですね、1枚は確定していますのでやや安心はしておりますが、欲を言えば2枚以上確定してほしい。さあネズミ4枚、5枚目ですね、ここで出ないとちょっと怪しいぞ。さあ6枚目、ワムーム、7枚目ロハン、8枚目、これはな、1枚のみ残念。さあピックアップは何が来る、目がかかったディースケプラス1です、ディースケ強くなっちゃった。さあディースケでワンツースリー、バイトは出すはかからず、サミヤモート、さあどこどこどこ、ワンモアは輝かない、ビースケはこれで覚醒が20、アビティアップ、天国ロファに来てほしかったな、ジョーザーでもよかったなっていうことです。さあそしてですね、10セット引いたところでビギナーズガシャですね、おっとその前にこちらですね、ガシャのおまけをもらっておきましょう、間違えました、どうですね、では、ビギナーズガシャですね、ビギナーズガシャを引いていきましょう、ビギナーズガシャは演出を見ていきましょう。さあどうなんだ、泡の色は、泡の色は、白、これはちょっとやきもきする、前回は当たってくれたのでよしとしましょう。さあ2枚目、さあどんどんいきましょうね、3枚目4枚目、さあ5枚目です、演出は稲妻が走ってないので9枚目に来るかどうかです。7枚目、さあ8枚目はこれは来そうにないですね。さあ9枚目どうだ、稲妻、おっと来ました、 SSR は佳境院、どっちかわからないです、佳境院どっちかわからないです、 1 SSR 出てきてくれありがとうございます。さあこちらの佳境院はアビティアップせず、
さあ受け取りましたということで8月分ですね。これで3枚引けますね。3枚上にね、3枚書いてありますということで、1枚は、持っていないワムーですね。ワムーをいただきましょう。さあそして2枚目は何にするかなっていうところですが、持ってないのを優先にしていきましょう。持っていないユニット、持っていないユニットは、あ、ちょうどいいですね。辻綾&山岸由加子、こちらを持っていません。で3枚目はですね、キラ親子ですね。キラ親子も持っていないので交換しておきます。ありがとうございます。ちょうど持ってないユニット全部、これで超降臨ともに、パーフェクトに揃いましたね。ありがとうございます。その他のユニットはね揃ってないんで、全ユニットあるということはありません。おっとこっちか、こっちに来てるんですね。やめましょうよ、直接もらいましょうよ。もうはい、ということで、ユニットボックスをまた確認しましょう。ワムワムコンビですね。こちらは持ってなかったので良かったです。花がある。さあそしてキラ親子ですね。そして待ちに待ったロハン、ありがとうございました。手に入りました。ありがとうございます。最後までね、動画をご覧になっていただき誠にありがとうございます。今回の 3.5 周年記念ガシャはですね、超降臨ガシャはこれにて終了したいと思います。いや良かった、本当に良かったです。ありがとうございます。前回の超降臨ガシャのチケットガシャ爆死はこれで、免れたと思わせてください。本当にあれはあの時は辛かったんです。わびきたかったんです。じっとこらえてよかったと思います。ありがとうございました。ではどっかの動画でお会い、またどっかの動画でお会いいたしましょう。ではラストバトル。